実は忘れた。なんですんだよこれ。くしゃみして忘れたならくしゃみして思い出す。極めて科学的よ。やめろ。やめろ。受け入れてリラックスしてチャクラを開くのよ。びっくりした。誰かが噂でもしておるんですな。いいわよ。